よ、お待たせ。すげえ。お待たせ。あら。遅くなった。結構ね、たくさん喋ってた。ちょっと見てた。見てたの？見てたよ。ちょっと前から、ずっとマンチェスターシティの話してんなって見てた。すいませんね、ちょっと初心者なもんで。気づきませんでした。いや、元気？元気だよ。よかったです。俺もさ、さっき、配信しててさ、その、ああ、そっか。フォンタスティックスの、そう、グループの、メンバーのお誕生日祝いと、あと、アリーナライブが決定したのよ。あら！そう。だから、また、おめでとうございます。彼氏呼んじゃおうかな。なるほど、なるほど。いや、なんかそう、漠然とね、今日インスタライブやろうと思い立ってね。うん。思い立って、で、まあ、じゃあ9時ぐらいと思って、やったらなんかこう、いろんなところからっていうか、こう、メッセージで、ファンタスティックスさんが21時から配信するから、かぶってますみたいなのすごい。あ、じゃあ30分ずらそうと思って9時半からやってた。9時半ってすごい、もう11時じゃん。そうだよ、やっぱ電波がやばかったよ。え、てかさ、今日あれだよ、リク、ん？3話放送だよ。いや、そうなのよ。だからさっきなんかリアタイしますかとかそういう聞かれてて悩んでる今。寝坊したくないし。足早いの。すごく早いわけではないんだけど、でもほら、油断するとちょ怖いじゃん。確かに。否めない。っていうのがあってね、ちょっとこう、考え中です。なるほど。まあ、リアタイしますか？わかんない。リアタイするの？俺はね、まあ、一応ちょっとして普通に早いんだけど、早い、いつもの俺の早いに比べたら早くないんだけど、ちょっと迷ってる。今日朝さ、早かったのよ。うん、朝一で、昨日京都でライブあったんだけど、朝一で帰ってきて、まあ、とあるちょっとね、サチュエイをしておりまして、もうほんと、この配信が終わるちょっと前ぐらいまで撮影してて。あら。目バキバキ。絶対眠いじゃん。うん、なんかね、振り切りすぎてもうね、一瞬回って眠くないんだけど、なんかここがバグっちゃってるからさ、なんか眠く見られるのよね。ちゃんと寝ろし。だからまあちょっと、まあ寝落ちしたらあれだけど、まあリアタイできそうだったらしようかなって感じ。俺は起きてたらリアタイするかもしれない、かもしれない、かもしれない。怪しいっす、怪しいっすよ、怪しい、怪しいっすよ。あー、てかさ、いろいろ俺らが撮らせてもらった表紙が続々と解禁してますけども。確かにそうですね。ね、どの媒体さんも良くて、俺特にね、ちょっと個人的に好きなのがね、映画ナビさんも好きなんだけどね、スクリーンプラスさん良かった。どんなのしてたっけ。なんかね、黒で、衣装黒なんだけど、うん、まあ、リクと俺が横並びでいてさ、なんだろう、リクの目がもうね、ほんと、おせちの黒豆ぐらい真っ黒なのよ。あ、ほんと？そんな真っ黒だった？うん。で、まあ、それはそれですごく良くて、なんか俺の目は逆に、なんかね、カラコン入れてるみたいな、すごいコメント来てたんだけど、入れてないんだけど。あー、分かった、はいはいはい。そう、ちょっと紫っぽくなってる。なんかね、不思議だってか、黒っぽくなかったね。ね、なかったよね。だからその表紙はなんかめっちゃ、あ、好きだなと思った。よかったよかった。せっかく。コメントさ、これ、うん、来てる？俺全然。俺ね、今見れてるよ、今。うっそ。指見せてって言ってる人がいる。ありがとうございます。
遊べるんだよ、ね、はい。好きなグミは何ですか。好きなグミ、なんかさ、すごいさ、梅のグミ食べてたじゃん、現場の時。ああ、あれだ、あの男梅だ。男梅か、なんかその話をさっきちょっと知った。ああ、あれうまい、あれめちゃうまい。で、俺はね、リクのね、地味なね、思い出エピソードがある。お、消えた。いなくなっちゃった。あら、思い出エピソードがあるって言っていなくなっちゃった。リクタン、どうやったらコメント読んでくれるの。読んだよ。おってね、消えましたね。なんだろう。あ、また来てる。って失礼しました。あの、フィルターで遊んでたら落ちました。びっくりしてたよ。ごめん。思い出エピソードが。そう、あの、思い出エピソードがあってさ。うん。要はさ、電気のやつあるじゃん。電気でビビビビビビってやつ。顔をなんか。はいはいはい、やってたね。そう。はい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 。あれで、そのリックがたまたまその日にめちゃくちゃ眠そうだったのよ。それも開けで撮影した時は、うんうん、多分中場ぐらいかな、うん、その疲れも溜まってきてますみたいなぐらいの時にもうこんなになってて、リックが毎日そんな顔してなかった朝うん、毎日朝はね、もうこんなん時か、元気があるってこんなん時ばっかりだ。まあこういう時は大体玉木浩二聞いてるそうで、さ、眠そうだからさ、俺がこう、確かに、固まったね、あれ。目のところにここに当てると、すごい目覚めた。すごいね、あれ。めちゃめちゃ目が覚めた。それで当てたら、リクのここ、こんな痙攣してるのがめっちゃおもろかった。だってたね。めっちゃおもろかった、あれ。今も何？お家でまったりしてんの？そうだよ。ご飯何食べたの？夜まだ食べてない。そろそろちょっとお腹が空いてきて。いや、すっごくか。11時だよ、もう。違うよ。こんなに、こんなに長くやると思ってなかったの。なんかこう、どれぐらいやるのかもう分かんなかったし。ああ、そういうことか。ずっとなんか、とりあえず、なんか、喋れるだけ喋ってみようと思って、言ってたら、なんか、意外と楽しくて。ずっと喋っちゃってたね、ずっと。ファンの人に手厚いじゃないか。なんかやっぱ初心者すぎて、なんかコメント消えたり、なんかね、いろいろね、いろいろここまであったのよ、うん、手探りで。ストーリーがあった。あった。もう、どうしていいか分からなくて、あとそう、あの、だから、インスタライブってみんなどうやって終わってるの？終え方も分からないんだけど。だから、もう今日で言うと、あの、今日は美しいカレー、サマー放送です。皆さんぜひ見てねー。ご飯食べてきまーす。しょ、お送り理解した、うん、やってみ、今一回分かった今一回やってみ、皆様本日はまあそろそろね、もうお時間も11時を回りまして、11時6分ですか、うん、約1時間半以上、1時間半以上長い時間見ていただきありがとうございました。私はですね、そろそろお腹が空きまして、いちょっとご飯を食べようかと思いますので本日は、まあ、セック救世にも来ていただいたんですがね。いいんだよ、まあ、てか遅くなってごめん。いやいや、でもこれでよかったわ。よかったよかった、ありがとうね。逆に長くやってくれる。いや、こちらこそ、むしろてか早く休んでいただいて、なんなら寝ていただいてと言いつつ、まあ、あの本日は何が言いたかったのかと言いますと、もともとはですね、はい、あのインスタグラムが20万人、うん、ホラーさん突破しまして、おろ、マジで、それがありがとうございますっていうので、ありがとうございますっていうのと、あと写真集が来週出ますっていうのと、 R ね、
あとは本日美しい彼の第3話がオンエアしますということで、僕はアマゾンで買えばいいですか？持ってくよどっかで。まあでもあるからねまだね。どっかで持ってくよ。リクトはね結構一年中ちゃんと合ってるんだよな。意外とね本当だよね。シーズンごとにね。で私いたしますので。また会おうね。てか普通に。ベイスターライブが楽しかった。カブンからまたやります。イエーイやったねみんな。やってくれるってよ。またやります。やらせていただきますので、その時はぜひぜひ遊びに来ていただければなと思います。3話の見どころをお願いします。3話の見どころ、いろんな感情が動くお話だと思います。皆さんにもたくさん共感する部分があるんじゃないでしょうか。結構激動だよね。激動だよ。激動なのとネタバレを踏まないように気をつけたら、結局俺もさっき何も言えなかったのよ。そうだから共感とか、まあでもみんなが思うようなことしか言えなかった。そうだからこれは皆さん見て、それか見逃したら TVer でその見逃し配信を見るしかないっちゅうことだ。そうですね。お分かり？見ていただいてよろしくお願いします。お願いします。ということで、うん、これにて私は夜ご飯を食べさせていただきます。私も眠らせていただきます。なんと2万人の方が見てくださってました今この瞬間。ありがとうございます。やめに本当にありがとうございます。ありがとうございます。皆さんもよく寝てください。寒いんだよね。風邪ひかないように気をつけていただいて。あかっこいい。そして明日なんかどうやら試験の方、テストの方が多いみたいなので。あマジでらしいですよ。ぜひみんな頑張れ。テスト応援してます。頑張れ。俺らがついてるぞ。イエーイ。イエーイ。ということで本日はこの辺にて失礼させていただこうかな。ドロン。また皆様機会があったらよろしくお願いします。お願いします。おやすみ。よろしくお願いします。おやすみ。おやすみ。皆様もおやすみなさいませ。おやすみ。バイバイ。バイバイ。